うんち顔つき顔つき。はい、皆さんこんばんは。どうも、うんち顔つきチュルとシュウヤと。はい、という感じでですね、今回忘年会みたいな感じでちょっとね、美容師さんのお家に遊びに来ました。イエーイ、ありがとうございます。そしたらめちゃくちゃ美味しそうなご飯作ってくれて、ちょっと見せていい？生春巻きと、そう、私がね、ディオールさんと一緒に住んでる時からね、ずっと好きでたまんなかったローストビーフ。これがアンチョビキャベツ。どうしたん今日、なんかすごいテーブルのセッティングまですごくって。そうしようか。これで今年を忘れましょう。忘れたいね。忘れたい。年なんて取ってね。イエーイ、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。無理。明けおめー。まだ明けてねーよ。開けてねえよ。今年も1年お疲れ様でした。お疲れ様でーす。ありがとう。ホールのところ掘りそうだよ。うん。ねえ、やだ。なんか嫌。ねえ、ありがとう。でも、ねえ、今年1年どうでした？記憶ない。記憶ない。無理。私のあの出来事が今年だったのか去年だったのかすらちょっと曖昧。え、それすごいわかんの。もう1年1年の記憶ないよね。なんか1年、はい、せーの、いただきます。いただきます。いただきます。揺れてる揺れてる。寿司揺れみすごい揺れるよね、これね、画面ね。でもすっごいこれギリギリなの、本当にガチで。ちょっと揺れて画面用意したらごめん、マジで。うん、うん、うまっ。やっぱこの春巻きうまいわ。うん、ダイエット中って言ったらこういう料理してくれたんだもんね。ありがたい。いつもありがとうね。今年の1年どうだったんですか？大変でした。すごい急に重いけど大丈夫。ヘビーじゃない。記憶なくね、今年。私もあんまないな。仕事したら終わってた。うん、なんか特別大きいことがあったかっていうのはちょっと微妙だったね。だってうちらあんまり事件なくない？うん、今年ね。うん、ないけど私は事件三昧。あのほらお店とかの。ああ、まあね、いろいろあったもんね。ディオールさんのお店移転するんだって。あそこ移転する。いや、最初なんかなくなるかもって言ってた。そう、なくなる説があって、うん、そっからなんか移転になったっぽくて。でもなんか未だによくわかんないんでしょ。だから来年からどうなるのか未だによくわかんないんだって。閉めるって言ったらやるって言ったら大変な。うん、忙しいのよ。うまい、ローストビーフ頑張って作りました。炊飯器でね。そういう。はい、我々ね、放っておくとこうやって黙っちゃうんですよ。喋ることがなくなって。なのでいつも通り皆さんにインスタで話題募集しました。たくさんありがとうございます。ありがとうございます。はい、3人が好きすぎる。1人の時間が寂しいなと感じる時はありますか？そんな時はどう対処してますか？オナニセフレ。セフレない。一人で寂しいってないの？外に地図と一人でボケーっと何も予定ない時、家で見てるテレビ。極力 LINE も返さないと思う。え、でもあんたたまに民在でパキった時寂しい。電話してくるじゃん、たまに。あんたもね。いや、同じくだけど。あれ薬が悪かった。え、そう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 、薬が悪かったね。うん、でも薬変えてから全然平気じゃない。もうパキんのやん。もうこういう会話がやばいけど。そう、パキるパキんないの会話がやばいけど、ほんとなんもな。ディオールさんは何オナニーつんの？うん、見る派なんか。見る。あ、見るんだ。見ながらオナニーしながらどうすんの？私イメトレ、イメトレ、イマジネーション。イメニー？イメニー。イメニー。私イメニー。飛び散りすぎ。ねえ、ほんとね。あんたセフレ？私セフレ。いいの今？セフレいる。セフレとかソフレとか。何ソフレって？ソイネフレンド。絶対嘘でしょそれ。え、ほんとよ。お互いチクリあったりしないの？え、そう。ゲイとか？うん。ノンケ？ノンケ。向こうビンビンじゃない？知らない。チュルちゃんのチュルちゃんで。チュルちゃんのチュルちゃん何？お前のね、たまにネタ突っ込みづらいから嫌だ。たまに動画見返してたらこれ良かったのかなって感じたまにあるじゃん。いや、本当にそうなんだよね。実際叩かれたりとかするしね。ディオールさん、その件についてちょっと謝罪してもらっていい？なんて書かれてたの？キャンディーが出てるやつもう見ないって書いてる。いた新婚旅行のやつ。いやー、私コメント見てないから分かんないんだよね。嘘。あ、そう。私パッて開いたら
なんでチャンディこんな叩かれてんだろうと思ってさ、うちらにしてはさ、なんか日常会話するあれって私の責任じゃないよね。いや、なんかやっぱ新婚旅行先で舐めたっていうのがダメだったの、うん、そういうの分かっていながらも手を出すことが良くないよねって話。謝んないんだよ。 I'm sorry。 これは大炎上ですね。ポテンシャル上げてこん。バイブス上げてこん。いやでも、うん、でもうちらもうなんかもう結構昔の話だしね、それね、うん、だからなんか聞き慣れすぎちゃって8年前とかよ。そう、男も男だしね、うん、そうね。だって新婚旅行できたのにお釜にしゃぶらせんのよ。だってやばいよね。やばいよね。お先真っ暗。もしも1日入れ替わるなら3人の中で誰になりますか。誰もいや。私もだってさ、入れ替わってさ、あんたのチンコとかついてんだよ。入れ替わってさ、こいつのマンコとかきったねってなる。じゃあ入れ替わったら全く知らない女とか男だったらいいけど、うん、身内にはなりたいと思わないよね。いやでも、ね、もう絶対なるしかないみたいな、うん、だこいつかどっちかでもいいから、なったらすごいなんかマンコチンコとか出しながら歩く、伊勢丹で買い物する。裸で歩道とか走り回って、これスクランブル交差点でオナニーとか最悪失踪。でもおまんこ体験したいから、ちょっとチュルのマッコ貸してほしい。ああ、なるほどね。私はでもそうだね、チャンディーになりたくないから消去法でしゅる。ごめんけど私もチャンディーだけはいいや。でしょ、なんで嫌なのよ。ハッピーライフで嫌よ。あんた家でくつろいでたら黒人のセフレとか勝手にピンポ来るんでしょ。そう、怖いよ。怖いよね。今年出会った最低な男は。はいはい。まあ、ちょっとなんかそう、1回だけやったことある人が店に来たの。その人が地方の人だから、うん、まあ、めったに会えないと。会えないけど、でもお店に来たのよ、その人が、うん、それでなんかわちゃわちゃ普通に喋ったりとかしとって、うん、まあ一緒に帰ろうかってなるわけじゃん、うん、まあ、別に私もその人は別に悪い人じゃないと思ってたから。でもすっごい疲れたの。すごい疲れてて、マジでやりたくない気分だったの。ごめん悪いけどマジでできないから、明日朝起きて元気だったらしようね、でもそうじゃなかったらマジでしたくないって言って、うん、で向こうはさ、もう超やる気満々なわけ、うん、なんか、え、俺我慢できねえかもみたいな、そんな感じなんだよ。え、ちょっとうざいじゃんその時点で、うざーとかって思ったんだけど、で寝るじゃん、私やりたくないって言いながら、で起きるじゃん、なんかすごい変な感覚がするの。何これ何これ、なんかイライラする、イライラする、イライラする感覚だったの。なんか、うん、何これって思った。ずーっと私乳首こねられてたもんね。こりつけられてた。こりつけられた。それが一番最低だったかもしれない。ね、なんかさ、そういうムードじゃない時にさ、乳首触れたイライラする。いや、なんかさ、チンコよりイラっとしんな、うん、乳首ってめっちゃイライラするよね、うん、する。本気の時気持ちいいのにね。思い出した、私最低の男。何？先週。何？タイムリーね。え、電車で寝てて、で神奈川の奥地まで行っちゃったの。パッて見た時にも、私の降りるはずだって駅がもう画面に見えないぐらい奥まで。で、なんか特急に変わって、なんかもう降りるのが5歩先とかなのね。もうちょっと寝ましょうと思って、男はこうやってきて、下からケツもみもみしてきて、うん、もうだるだと思って、駅着いた瞬間パッて出たのよ。 YouTube やってますよねみたいな。えぇ、ー私もめんどくさいやってませんって言ったの。いや見ました、友達のチャンネルだわみたいな。その前にさ、さっきケツもんだよねって。で向こう話はぷらかしてきて、え、なんでこの駅にいるんですか、え、また声かけていいですかみたいな。で、やっぱあんたのチャンネル見てたんだって。おじさん、え、男、うん、おじさん、え、若い人、オーバーオールの人見てますか。ケツもんできた男が話しかけてきたの。こうやってこう座席の下にこう手入れて、なんかこうやって、え、やだ。それは確かに最低ね。うん、見てますか、見てますか。絶対ダメですよ、本当に。何が YouTube 見ましたの、ケツもんだやんけみたいな。ほんと勘弁してくださいね、ほんとにぐらいか。顔は最低だね。顔はなんかさ、私痴漢されたこと初めてじゃないんだけどさ、怖くてあんま顔見れないよね。なんか多いとかは言えるけど、あんま顔直視できない。痴漢したことある？絶対なんな、あ、痴漢はないけど、あれある。そういう時五反田に住んでたから、うん、2丁目から山手線乗って五反田に帰ってる最中に、普通にもうベロベロだし女装なわけじゃん。普通にこうやって電車乗ってたらさ、サラリーマンが4人並んでたの。でパーって何気なく見たら、こっちのとこ見たら絶対チンコ立ってんの、うん、こういう感じになって。で
で、こっち一番端っこ見たらそっちもチンコ立ってんの。それはあった。それお前を見てってこと？いや、わかんない。なんか朝立ちじゃない？電車で、うん、朝立ち疲れます。すっごいチンコ立っててびっくりしちゃった。気持ち感あるよ。私がっついて回された。え？おめでとう。いや、最強戦よ。もう本当に最強戦は最悪。いや、本当に最悪で、うん、もう首も触れないぐらい、こうやって、うん、ぐらいの満員だったのね。で、なんか最初なんかあのカバンの角かなんか当たってんのかなって思ってさ、うん、こう、なんか揺れと同時にこうグーンってきてるから、あれの手口だよね、使うのね。こう揺れたタイミングでこうやって触るの。どんどん、いつの間にかどんどん回り始めるわけ。こうなってる。で、カバンの角だと。こうやってる。違う。こうやって回るわけじゃなくて、こう円を描き始めるのよ。ちょっとテクニック加えてきたんだ。そう。ごめんな、本当に申し訳ない。こういう風に回ってくるわけ。なんかあの手の形はちょっとできないけど、こんな風に回ってきて、でそれがなんかどんどん小刻みになってくるのよ、この絵が。本当に、え、やばくて、本当に。最後さ、と思って。早すぎて煙。と思って、マジ怖くて、え、やばいやばいみたいな。でも振り返られるぐらいのレベルでもないし、みたいな。でも手のね、来てる感じ、多分私より前の方にいる人たちは、でも死ぬほど人がいるわけ、この目の前に。でも全くわかんないのよ。どうしようと思って、とりあえずその時ワンピース着てたんだけど、こう来てるわけで、とりあえず足をさ、こうガーンって締めて、そのまま膝かっくんみたいな感じのポーズをしたわけで、その時できる最大限の抵抗みたいな。そしたらさ、なんかうおーみたいな感じでさ、すごい抜けなくなっちゃった。向こうが抜けなくなっちゃったみたいな感じになって、そうなんだよ。もう設計女だから、うん、全然訴えられる。普通に訴えればよかったの。いや、じゃあ聞いて。それで、あ、もうとりあえず終わったわって思ったわけで、池袋つくってなってさ、それで、あ、出なきゃなと思って、これでカタカタなんとなく動こうとしてたの。そしたら最後の最後にこうやってシュッパーッってきて、ごめんなさい。え、最後の最後にもう一回触ってやろうみたいな感じ。そう、それでみたいな。したね。バイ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 された。バイバイじゃない。バイバンされたね。いや、もう本当に、私もうその時の服捨てたもん、気持ち悪すぎて。最強戦マジで危ない。ちょっとガチで危ないよね、あれね。私始発乗ってガラガラだったけど、前からおじさんにこうやられてる。なんで？あの、乗ってて、なんか寄ってくんなと思ったら、うん、ガッて入れられたから、そのまま私壁にそのおじさんの手潰した、こうやってこっちモンストやってんの。ふざけんなよと思って。はい、好きな人へのこれだけは譲れないこととかありますか？外見と中身一個ずつある。外見で譲れないところ、骨格ストレート。ストレートってどういう体型？ストレートはね、まあ、いわゆるガンダムゴンみたいなの。そう、あのガンダムってさ、こう逆三角形、うん、で、エヴァンゲリオン体型が骨格ナチュラル、ミュウツーみたいな体型が骨格ベーわかりやすいでしょ。わかりやすい。え、中身は？中身、嘘つかないとか。ないないよ。え、すごい真顔で笑う。すごい今、冷徹な目で。ないないよ。言われた。いるわけないじゃん、後ろだって嘘つくんだから。あ、そう。え、私、わかんない、つかない。つけないです。え、ほんと男相手につかない。別にこれ言わなくてもいいなってことは言わない。あ、まあ、うん、え、お前は外見がデブでしょ、うん、肉、中身は変態。え、渋谷先生は私、見えるとこに銀歯ぎっしりの人がやだ。にって笑ってここ銀歯ギャって見えたらすごい悩むの。わかんない。わかんない。銀歯嫌ね。譲れないところだよ。銀歯譲れない。銀歯はマジでない方がいい。まあ、いい。あれあると、まあ、結構、まあ、もういいやってなっちゃう。あ、神、チンコでかい人。それわかるんだな。あ、これ外見か。仕事はしてるけど、その他の時間全部私に使ってくれる人。いや、それはいいわな、うん、普通に。水商売で第一印象を良くする方法、根本が明るくなるので困ってます。それ私と一緒。みんなそうじゃない？いや、私も根本が暗い人間だから水商売ほんと向いてないんだよね。うちら全員ネクラじゃん、多分。ネクラアリピじゃないから。そうね。私、競争がすごい苦手なタイプなの。なんか、例えば自分じゃなくて、例えば周也とかチャンディになんか自分で来てたお客さんがピョッと耳でも行ったりとかしよう思うんだ。あ、じゃあもう二度と来なくていいです、私の方にはってなっちゃうタイプなのね。ええー。だってまた奪ったとか、
奪われたっていう話になっちゃうじゃん。それがめんどくさいな。私キャスト間で揉めたくないの。とにそんなレベルの話、そんなこと言うやついる？撮ったとか言うやついんのよ。いるいる。根本が明るくないし、その戦闘モードの人間じゃないから、ゆるりタイプだから。ゆるの人みんなそうじゃない？戦闘タイプ多くない？売れてる子って明るいよね。逆に陰キャじゃない？じゃあお客さんの前ではよ。ああ、それはもう、プロだもんだって。多分普段自分が全くしないことをするんだろうね。素で戦おうとするからダメなんじゃない？そうね、水商売素出しても意味ないからね。割と素でやってるかも、普通で。あ、そう。今日テンション低いね。うん、そうなの。え、そんなことないよって変にやらかして、なんか空回りしても嫌だから、それ今日ちょっと疲れてんのとか。あ、へ、なるほどね。飲んだら治る、待っててとか、あと10分待ってとかっていう。あ、うん、まあ、それかもう横にいるヘルプの子に逃げるか、その子いじって笑ってもらってみたいな、こう巻き込む周り。あ、ね、1対1じゃしんどかったらもう周り巻き込む。私は出勤前、最近ずっと酒飲んでる。やばいよね。やばいよね。でそんなめっちゃ飲まないよ。一缶、うん、500だけとか、うん、うん。お酒飲む、正直に言える人には言っちゃう、うん、うん。私は何してんだろう、諦めてる。まあ一緒、諦めてる。諦めてるタイプ。私は諦めてるね。なんかどうにかしようとしない。なんかもうそういうもんだと思う。どうにかしようとしたらどうにかしようとしてるって向こう見えちゃうから。うん、うん、そうね。だからもうね、無理。気づかれた時点でもう無理。だからもうなんもせん。いやさ、お客さんもさ、盛り上がるお客さんってあっちからも喋るしさ、うん、こっちからも喋って笑ってくれるけどさ、たまにいるじゃん。でもあっちも人見知りなんだろうね。喋ってもさ、一言でしか返ってこない、終わりみたいな。あ、そうなんだみたいな、ね、で、そすっごい回り道やったし。だから周り巻き込んだらいいんだって。それがなんかちょっとなんか態度悪い男の人、え、ここも嫌いって聞いちゃう。という感じでですね、今回はちょっと第1弾というか第2弾がまた別日に出ます。また次出る時が来ると思うんで、その時まで待っててくなっちゃい。ということで、一旦うんち顔つき忘年会第1弾でした。バイバーイ。バイバーイ。